Excuse me. Yes. <laughs> カメラオケーあ、私日本人大丈夫。あなたは何しにジャンプ台に来てますか。アイストラックの練習が始まるということで、夏から冬に変わる初めての練習なので来てます。ついに第1本目ですか。そうね。冬に向けての飛んでいきたいと思います今日。アイストラックってなで <laughs> そこからって。 アイストラックはですね夏はプラスチックのレールに水まいて滑ってるこう滑って飛ぶんですけど今日はもう冬と一緒で氷の上をこう滑って飛びたいと思いますどういう風に違うんですかそれはもう全然滑り違うよあでもちょっとここなんか渋い感じはあるけどまあ冬と近い感じはあるんでんぶっ飛んでいきましょう うん4本ぐらい飛ぶかな4本飛ぶ今日飛んであとはもうロシアで開幕ですね開幕ですかついについに開幕ですよ楽しみなシーズンが始まるね始まりますね楽しみかなどうかな俺は楽しみだけどね 可愛いねそのハチマキ。ハチマキ <laughs> かわいいねかわいいおめっちゃローション<ー>ないから対応してんのローションでやばっ名前ローションなんだけど 研究の時役立つよね、こういうい結構変わるぜ腸もパってそうなんだ軽くなる気がする筋肉質も柔らぐんだそんな気がするやらないよりはやばめっちゃカサカサやアップしないでちょっと見せてよ毛穴映るちょっと見せて恥ずかしい。<laughs> ハハハハ遠征とかさ、うん、トレーナーいない時とかあるからさこれあると楽ないよ。必需品 この前さ、うん、これで腰のケアしてさ、うん、楽になったーって言っちゃってさ、うん、無理な体勢で腕やってたからさ <laughs> 腕筋肉すんの <laughs> いやなかなかね取れないないっていうのも大変だよね大変よ酷使してますからできれば「ペペ」って書いててほしかったペ <laughs> ペローシャン どんなやのカットでお願いします <laughs> 飛びますよそんなこと言ってないで使ってみるかじゃあニューソックスおっいい薄いの好きなんですよ硬すぎなくていいかもしれないずーっと水菜のさ靴下作ってたんだけどさ、うん、もう作んなくなっちゃったんだよねあそうなんだここ 23年作ってなくてもう穴開きそうになってきたところだったんや危なくてつつよった大丈夫っつってモザイク入れよ <laughs> やっぱ俺らのさ撮影多分音声的にはテレビで使えないとこ多すぎるんだよねうん取 <laughs> れたか大丈夫かな <laughs> もうこういうとこ放送してほしいけど 2>, <laughs> この2人が面白い感じ <laughs> 精神サービス精神ねばねば。<laughs> 終わった。<laughs> <laughs> ぶっ飛んでいきましょう。アイストラック。きっと見てびっくりするよ。札幌って綺麗なんだなって。うっそ。うん、景色最高。でもね、まあ、見ていて。えー、絶景。 だけどオースラーの方が全然綺麗だから。そうだよね。結構この時期の特に札幌のアイストラックはめちゃめちゃ難しい。重かったりする？急に。もう再来週ロシアで開幕してるけど、うんうん、ロシアなんてマイナス10度ぐらい。 スフも全然違うこういうのもね発信していかないとねてかこんな眩しいんだね上から見たらいやなんかライトライトもさ嫌、うん、だよねこれやめっちゃ嫌だこれ空中出た瞬間暗いからえそうだよな、ねうん、ここだけだからただ目暗むよねやばいよ分かっちゃった素人でも分かっちゃった、うん、カメラマンさんだからこそ分かったのかもしれない <laughs> なるほどね、うん よかったんかなもう一回行ってくるわ何が真実か見極めに行ってくるわ「優愛な内し日本へ」のエンディングってどんな感じということで <laughs> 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 彼の旅は続くで <laughs> そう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 そってということで彼の旅は続くみたいです始まったばかりですからそうです、ね、シーズンははいこれから来週開幕なのでまた次の動画でお会いしましょういやテレビのニュースでお会いするかもしれません知りません <laughs> それではゃ